はい、東京 YouTube 整体の平野です。まあ、当院のね整体を受けてもらうと、まあ、本当に軽いタッチでやって、まあ、それが変わるとねこう不思議でしょうがないという話を、してくださるんですけども、その軽いタッチ、なぜしなければいけないかというと、まあ、現代社会はですね本当に、まあ、環境的にね私がいつも言っている、まあ電波、が、まあ、強い、プラスイオンの強い中で、暮らしているので、体が、皆さん相当こう緊張していますね。その緊張、したまま、心もやっぱりこう緊張してくるんで、また人間関係とかで、とにかく肉体的にも、精神的にもすごいこうストレスが、溜まってしまっている、人たちが多いと思います。まあ、これは20年前と比べるとね、まあ、はるかに皆さん緊張していて、その緊張している体に対して強く力を入れるとですね、またそれが緊張で返してきてしまう。で、まあ、強い方が、まあ、やってもらった感だとか、まあ、やる方もですねやった感があって、いいなぁなんて思うんだけども、それは、まあ、脳内ホルモンが出て、まあ、ドーパミンとかねこの過剰に脳内ホルモンが出て、まあ、一見楽になった、一見なんかすごい力強くなった、まあ、それは、まあ、やったこともないけども、まあね、例えば、薬を打ってすごい元気満々みたいな、そんな方向に行ってるのではないかなっていうふうに思います。ですから、まあ、当院の治療、施術は本当に軽いタッチで、その軽いタッチに対して、まあ、反応を起こさせてもらう。ですから、じゃあ単純にじゃあ軽いタッチでいいかというと、やはり軽いタッチなのに軽く押し返せないという人たちが非常に多くなって、それは常日頃すごい強い力を、ね、使うことが、まあ、当たり前になってしまっていて、1で押し返せばいいものを、まあ、5とか10使って押し返そうとしてしまうんですね。ですから脳のコントロールが、その軽いタッチに対してうまく反応できない。ですから、こちらがいいと思って軽いタッチでやっても実はあまり効いてないんですね。でそこで、まあ、考え出したのが、まあ、チャクラ療法といって、脳からの指令をきちんと届かせるような、まあ、調整をする。そのことによって軽いタッチに対して軽いタッチで、軽い、押し返しで、反応できる。でその時点で、体は緩んでくれるということを、まあ、発見したわけです。ですから、軽いタッチ、強い力はもう必要ないし、軽いタッチだけでいいかというとそうでもなくて、やはり、その軽いタッチをちゃんとうまく使えるような状態にして、そして軽いタッチで反応させていく、まあ、そんな、ちょっと言ってる意味が分かんないかもしれないんですけども、一応そういったこう不思議と言われますが、一応理論を持ってやっています。そんな変わった不思議な整体をしていますが、東京大阪もですね出張してやっております。よろしくお願いいたします。